今日のテーマは、上半身です。で、上半身の中でも、この背骨、背中のところですね。ここのダイナミックストレッチをやっていきたいと思っております。はい。場所で言うとですね、胸椎という、場所になります。どこの場所かって言いますと、背骨の部分になるんですけど、ちょっと胸椎って何かっていう話と、あと、そこにその胸椎の役割についてをまずはご説明します。で、それをしっかり頭に入れた状態で今日のダイナミックストレッチをやってもらうと、かなりただただなんとなくやってる人と理解した状態でやるっていうのは全然効果が変わってくるので、ぜひちょっと今これから説明するので頭に入れていただきたいなと思います。ですね、まず背骨は聞いたことあるかなと思うんですけど、背骨ってここ首からずっと背中を通って腰まで一本の棒でできております。一本の棒みたいにできてます。で、ただ背骨ってなんていうんですかね、棒がピーってただの骨が1個でバンって棒でできてるわけじゃなくって、積み木みたいにこう骨が何個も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 背骨の骨が重なって背骨ってできてるんですね。はい。ですので、そう、何個も何個も何個もつながってるんで、こう曲げたりとか反らしたりとかっていう動きができます。一本のピーンっていう棒だったらもう動かないので、これをちょっとずつ、この背骨積み木みたいになってるのがちょっとずつこう動いてくれることによって、曲げるとか伸ばすっていう動きができるようになってきます。はい。そこまで OK ですかね。はい。でですね、この背骨なんですけど、グループ分けがあります。首、一直線にバーッとつながってはいるんですけど、首の骨と首グループと背中のこの胸グループ、ここの胸グループとこの腰グループ、3つのグループ分けがあります。で、そのグループによって動きが、得意な動きが変わってくるんですね。はい。で、首なんかは特に分かりやすいかなと思うんですけど、首の骨っていうのは曲げたり伸ばしたり回したりとか横にしたりとかってすごく得意なんですね。回したりとかできると思います。はい。で、その次、腰です。腰は、結構皆さん一般的にはですよ、一般的にはここの腰骨って曲げたり伸ばしたりひねったりってなんとなく得意というかやるイメージがあると思うんですけど、結構こう、なんだろう、一般的な用語でも腰をひねってとか、はい、腰曲げてとかっていう言い方すると思うんですけど、実はこれ専門的に言うと、腰の背骨っていうのは曲げたり伸ばしたり回したりっていうのはすごく苦手なんです。って思うかもしれないんですけど、骨のこう作りというか構造上、回したりとか曲げたりって実は苦手なんですね。はい。なのであまりここは動かしたくないんですよ、本当は。この背骨、腰骨っていうのは。で、じゃあどこをもっともっと動かしてほしいのかっていうと、この胸のところです。この背中のラインですね。これが胸の、この背骨の一個一個の骨を椎骨っていうんですけど、椎っていう皮変に、なんていうんですかね、ちょっと後でテロップ出しますね。椎骨っていうんですけど、
その胸の椎骨なんで胸椎っていう名前がついております。はい、でその胸椎、ここが実は、曲げ伸ばしとか回すとかってすごく本当は骨の作りからすると得意なんですね。なんですけど、なぜか一般的には腰をひねるとか、あの腰を曲げるとかっていう、あの言い方が浸透してしまって、あの無理やり苦手なところの腰を曲げたりとか回したりっていう人が増えてるんですね。増えてるというか多い。で逆にこの背中っていうのはやっぱデスクワークとかする人とか、まあデスクワークもそうだし、まあ人ってやっぱりこう前かがみでやる仕事っていうのが多いんですね。こうやってやる仕事とか絶対ないじゃないですか。なのでやっぱ体って丸まりがち。そうするとこの背中の筋肉とかっていうのはどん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 硬くなってきちゃう。そうすると本当はこう回したりとか曲げ伸ばしとか得意なあの胸椎の骨だったりその周りの筋肉っていうのは柔軟になってなきゃいけないのに硬くなっちゃうから、どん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 腰ってすごく優しいところ場所なんですね。あの全部の負担をあの受けてくれちゃうんです。じゃあ本当は苦手なんですよ、腰って。腰の骨っていうのは曲げたり伸ばしたり苦手なんですけど、じゃあ一個上の隣のお隣さんですよね、胸椎が胸の背骨のところがちょっと動けないって言ってるから、じゃあ腰骨さん、お隣さんがちょっとあの動けないって言ってるから、じゃあこっちで代わってちょっと動かしてあげるよって言って曲げたりとか無理にひねったりとかっていうことがあるんです。そうすると何が起きるかっていうと、腰に負担がかかるので、まあ、ぎっくり腰だったりとか慢性的な腰痛だったりとか、姿勢不良ですねっていうのが出てきます。はい、なので、本来だったら実は回したり曲げたり得意なこの胸椎をしっかりと動かせるようにしましょうっていうのが今日のテーマになります。はい、ここまで OK ですか？はい、じゃあ一応背中 の, あの構造というかはちょっと理解していただけたかなと思いますので、では実際に動かしていきたいと思います。はい、ではですね、今日はその胸椎の動きの中でもこの回すっていう動きですね、回すっていう動きに特にあの重点を置いてやっていきたいと思います。はい、ではですねやっていきます。はい、では皆さん動ける準備 OK ですか？はい、ではやり方説明していきますね。はい、まず四つん這いになります。四つん這いです。はい、四つん這いになりましたら、片方の手、どっちでもいいです、片方の手を腰の上に、背中ですね、背中、腰が一番分かりやすいかな、腰のところ、このぐらいのところに置いてください。で手のひらが上向くように、手のひらの方が天井向くようにして置いてあげてください。はい、これがスタートのポジションです。はい、ここからスタートするんですけど、まずはちょっとやり方見ておいてください。まずはぐーっと内側にひねります。ぐーっと顔も一緒にぐーっとひねります。内側に内側に丸め込むような感じでぐーっとひねります。内側にひねったら、そこから今度は開きます。ぐーっと体を開いていきます。胸をこう胸を開くようなイメージですね。バーッと開いていくようなイメージで体をひねっていきます、外側に。はい、これが一連の動きです。ちょっと逆側じゃないや、この正面からもちょっと動き見てもらいたいなと思います。まず片方の手を背中に置きます。そしたらそこから内側にぐーっと体ねじっていきます。肩を入れ込むような感じですね。ぐーっと内側にねじります。そこから今度はひねっていって、ベストはちょっと見てもらいたいんですけど、
手に、床についてる手とこの回した時の背中にある側の手のこの肘ですね、この肘の部分が一直線、わかりますか、一直線に描けるぐらい胸を張って体をねじってこれるとベストです。ただまあ無理してグッてやるとあの腰までひねっちゃうので、それは無理しないでいいです。いける範囲でいいのでひねってあげてください。で一回やったらまた元にグッと戻して2回目開くという感じですね。はい、では1個注意点言います。腰をひねらないようにしていただきたいんですね。どういう意味かと言いますと、腰で回すとか、こうお尻がくねーってこうひねらないように、お尻とかお尻のところはあまり動かさないようにして、特にこの背中から上を胸椎の部分をねじっていくような意識、最後ぐーっとねじった時に肩甲骨がぐーっと内側に寄っていくような意識があるとかなりいいです。はい、なので腰をひねらないようになるべく下っ腹はあまり動かさない、それよりも上ですね、このおへそから上の部分だけをこうぐっとねじっていくようなイメージでやってみましょう。はい、ではまずはやってみましょう。はい、ではですねやっていきます。まず四つん這いになりましょう。はい、四つん這いから片方の手、どっちでもいいです、どっちかの手を背中、腰のところに当てます。手のひらを上です。はい、その状態から、はい、内側へぐーっと体ひねっていきます。はい、ひねったらそこから開きましょう。床についてる方の手ぐーっと床に押し付けるような感じで、その勢いで体を開いていくような感じですね。はい、自分がどのぐらい開けているかちょっと実感しながらやっていきます。10回回します。かなり汗かきますよ多分。はい、2回目ぐーっと内側いきます。はい、開きます。手で床をぐっと押しながら、はい、胸開いていきます。肩甲骨最後にぎゅーっと内側に寄っていくような意識があるとベストです。はい、下ろします。3回目内側にねじってそこから開きます。ぐーっと開いて腰はあまりひねらないように、なるべく肩甲骨から背中胸椎のあたりを回していくような意識。はい、戻して4回目開きます。グッと顔も一緒に上向きましょう。はい、戻して、はい、5回目グッと、はい、結構ここら辺でも結構熱くなってきますね。はい、6開いて、はい、戻す。7回目、はい、ひねって、はい、戻す。はい、8回目ひねって、はい、戻す。はい、9回目グッとねじります。胸椎ねじって、はい、戻して。はい、ラスト10回目、はい、グッと背骨ねじって一直線作って、はい、戻す。はい、OK。 どうですか、結構きつくないですかこの体勢。ただねじるっていう動きなんですけど、今まで多分固まってたっていう部分もあり、動かしてなかったので、ちょっと動かすだけで結構まず熱くなりますよね。熱くなったってことはかなり血流も良くなってるっていう証拠なので、今まで固まってた筋肉が動き出したんだな、いい状態だなっていう風に理解してください。はい、
どっちやりましたかね。今背中に手を当てた方側の肩甲骨周りというか肩周り、背中周り結構軽いと思います。なんかちょっと楽というか胸張りやすいみたいな感じがあるかなと思います。反対側はなんかちょっと重みたいな感じがしてくるかなと思いますので、ちょっと今この左右で肩の軽さだったりとかをちょっと何ですかね、比べてみてください。はい、はい、ではですね、今まだ重いって感じてる反対側の肩ですね、肩というか背骨、はい、胸椎をまたひねりながら可動域出していきたいと思います。はい、では、私反対向きになろうかな、正面からの方がいいかな。はい、ちょっと正面からのアングルでいきたいと思います。はい、見えますかね。はい、ではいきますね。はい、さっきと反対の手腰に当てます。手のひら上です。はい、当てた状態から、はい、ねじりますよ。はい、内側にぐーっとねじります。顔もですね、ぐーっと内側に、内側を向くようにぐーっとねじります。はい、そこからぐっと顔も上げながら床についてる方の手をぐっと押して、はい、体を開きます。はい、そこから戻します。はい、2回目ねじって、はい、戻す。はい、3回目開きながら、はい、戻します。呼吸は自然な呼吸でいいと思います。もしくはひねった時に関しては呼吸を開く時はふー吐いてあげた方が体幹に力が入りやすいので、腰がねじれなくてしっかりと胸だけねじれていいかなと思います。下ろす時は自然にふーはーぐらいの感じで下ろしていくぐらいでいいと思います。はい、いきますよ。3回目、はい、開いて、ふー吐きながら開いて、はい、下ろします。吸ったり吐いたりしながら下ろします。はい、4回目ぐっとねじって、体開きます。一直線になってるかな、はい、見ながら、はい、下ろします。はい、5回目ぐっと開いて、はい、下ろす。6開いて、はい、下ろす。7、はい、開いて、しっかり開いて、肩甲骨ぐっと寄せる。はい、下ろす。はい、8回目開いて開いて開いて、はい、下ろします。はい、9回目ぐっと開きます。しっかり最大限開けたら上でぐっと止まってる必要はないので、そのままゆっくり戻してあげましょう。はい、ラストです。開きます。はい、下ろします。はい、 OK です。さあ、今日は胸椎ですね、背骨のこの胸のところ、首から下のこの胸のところ、ここから下は腰椎、腰ですね、腰骨になります。この胸椎っていうところのこの回す時の可動域を出すためのストレッチ、ダイナミックストレッチをやりました。動きのあるストレッチっていう意味ですね。はい、結構熱くなったんじゃないかなと思います。ちょっと腕プルプルみたいな。はい、でもどうですか、やってみた後のこの右と左、さっきは片方だけだったんでちょっとこんな感じ、軽いっていう方と重いみたいな方とあったと思うんですけど、両側やるとかなり背中周り楽だし、結構胸張れたりとか、なんかこう目が
パッチリ開きやすいとか、結構首元も楽になったりっていう感じがあるんじゃないかなと思います。はい、この胸椎っていう骨はですね、かなり可動域出してあげた方がいいところになります。特にこういうデスクワークとかが多い人だったりとか、なんかこう猫背になりやすい人とかは絶対やってあげた方が姿勢かなりいいです。はい、ですね、そうストレッチやってて本当に大事だなって思うのは、ストレッチをただやるんじゃなくて、なんでやってるのかっていう目的が分かりながらやってあげるっていうのが本当に大事なんですね。なんとなくやってるから体柔らかくなるでしょって思っててもやっぱり効果ってあんまりなかったりとか、なんとなしにやるからなんか本当に伸びてんのかなって思う人とかもいたりとか、筋肉に全然刺激入ってないんじゃないかなって思ったりするんですけど、なんでやってるのか、どこを伸ばしたいのかっていうところをしっかりと理解した上でやってあげるとかなり効果あります。で、特に毎日やってあげる、毎日やってあげることで体っていうのはだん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 順応してきます。今まで頭の脳ではこの、ね、例えば猫背だった人っていうのはこの体っていうのが頭の中では正常だって思うんですね。ずっとこうずっと毎日同じ姿勢だからこれが正常の体だってずっとちょっと思い込んじゃって勘違いしちゃってるんですね。本当はこっちの方が絶対いいんですよ。いいけど体はずっと毎日これに慣れちゃってるからこっちが正常だって思うんで、こっちに直してあげなきゃいけないんですけど、毎日やってあげないと1日ただこれだけ1日今日やってめっちゃ軽くなったって言ってこれでもう私毎日快適って思っちゃうと、そうじゃないんですよ。体ってやっぱ脳みそってこっちが正しいって思ってると、急にこんな綺麗な姿勢になったところで体的にはなんか異常起きてるって勘違いしちゃうんで、早く元に戻さなきゃって思ってまたこっち戻っちゃうんですね。なので毎日毎日やってあげて、こっちの姿勢の方が正しいんだなっていうのをだんだん頭に理解させて刷り込んでいく、そうやってやってあげるとだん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 と姿勢がなんか伸びてくる、こっちの方が正常なんだなって頭が理解してこの姿勢作りやすくなります。はい、なので毎日やるっていうことが大事になります。はい、 OK ですか。ぜひですね、毎日1ヶ月ぐらいはまずは続けてみてもらえると、汗もかいてとってもいいし、あとは体がだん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 正しい方向に擦り込みができていって姿勢もきれいになりやすいしになってくるので、ぜひ1ヶ月ぐらいはまずはお試しにやってみてください。そうすると自分の中でもだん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 良くなってきてるなっていう実感がより分かりやすくなってくると思うので、はい、ぜひやってみてください。質問。はい。ありがとうございます。質問。ですね、1日今やった10回、左右10回ずつ。これで十分です。はい、これだけでもかなり汗かくし、体にはかなり刺激になるので、1日に左右で10回です。はい、10回。もし今日10回がちょっと連続だときつい、ちょっと苦しいわ、休憩欲しいわっていう方はまずは5回やったらちょっと休憩で5回っていう感じで分けてもらえるといいかなと思います。ただ5回朝やって、夜5回っていう感じだとちょっと刺激少ないのかなと思うので、その時間帯に10回ずつやってもらえるといいなと思います。はい、質問ありがとうございます。嬉しいです。そういい時間ですね。はい、あとはその今日軽くなったって感じてもらえるとすごく嬉しいんですけど、そういう体の変化を感じていくっていうのが体とか脳にはすごくいい刺激になるんですね。その変化にだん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 分かってくるようになるというか、こっちが正しい、今軽くなってる状態っていうのが本当は正常なんですよ。今まで重たいっていうのは異常だったんですよ本当は。なので
こっちの軽いっていう状態を今知れたので、そこから比べて、あ、今日なんかちょっと肩重いなっていう場合は、あ、姿勢乱れてるなとか、そういう判断基準になりますので、そうやって自分の毎日の変化っていうのに気づいていけると、体が悲鳴を上げる、もう SOS 悲鳴を上げるとか、もう取り返しのつかないぎっくり腰とかになる前に体の状態を食い止めることができるので、その変化に気づけるように、ぜひこういうストレッチを通して体と会話をしていただいて、ぜひ予防をして、体怪我する前の予防としても生かしてもらえたらと思います。はい、では結構熱くなりましたね。はい、しっかりと、先週の、ストレッチ、腸腰筋のストレッチやりましたけど、それは下半身でしたね。で、今回は上半身ですので、これをセットでやってもらえるとかなり体がいい姿勢を保てるし、状態としても 上半身下半身でかなりバランスよく、いい状態が保てるかなと思うので、ぜひセットでやってもらえると嬉しいです。はい、ではお時間になりましたので、そろそろ終了したいと思いますが、何か最後質問とかありますか？はい、もし質問がこの後あったりとか、ちょっとなんかこれ合ってるのかなとか不安になった場合は、いつでも、インスタとか、Facebook とかに関しては DM だったりとかのメッセージいただければ返信しますし、あとは心木の LINE がありますので、そちらで LINE 登録していただいて、 LINE でメッセージいただいて返信って可能のも可能ですし、あとは直接心木に来ていただいて、チェックだったりとか、やっぱ直接見た方が、私も教えるところだったり、その人のやっぱ特徴があるので、それの指摘をちゃんとできるので、もし本当に不安だなっていう場合は、メッセージだったり直接来ていただいてっていうことで解決できたらと思います。はい、では今日も、ありがとうございました。また来週お会いしましょう。はい、ありがとうございました。